ちら側のドアが開きます。下に参ります。ドアが閉まります。1階北側ロータリーです。ドアが閉まります。2階自由通路です。こちら側のドアが開きます。下に参ります。ドアが閉まります。1階南側国道方面です。こちら側のドアが開きます。ドアが閉まりますと自動的に下に参ります。1階ホームです。奥側のドアが開きます。ドアから離れてください。上に参ります。行き先ボタンを押してください。下に参ります。